もこんにちは、ドンコメです。今回お伝えするのは、こちらの情報です。まず最初に、昨日夜、京王線で発生した傷害事件について、簡単にまとめておきます。事件があったのは、新宿駅の特急電車で、調布駅を出発した後に、犯人の男が刃物を振り回し、液体を撒いて、車内に火を放ったため、通過予定だった国領駅に臨時停車しました。この時、意図的か、偶然だったのかは不明ですが、所定の停止位置に停車しなかったため、列車のドア、ホームドアが開かず、列車の窓からホームへ脱出する人たちの映像が、ツイッターなどで拡散されました。犯人の男は、駆けつけた警察によって逮捕されましたが、乗客1名が、意識不明の重体、その他にも、多数の乗客が、避難の際の混乱などにより、怪我をした模様です。列車火災が発生した場合、地下区間や、トンネル内では、避難も消火活動も難しくなるため、地上区間に出るまで走行させるか、最寄りの駅まで走行させるのが、一般的な対応です。ドアが開かなかったことについては、犯人が逃走する恐れがあったり、ホーム上の旅客に襲いかかる可能性を考慮したのではないかと思われますが、一方で、結果的には、車内にいた一般の乗客の避難が困難になるという、難しい対応が求められた形となりました。事件の詳細については、まだ不明な点も多いため、今後の報道に注視していただけたらと思います。それでは本題に入りまして、昨日投開票が行われた衆議院選挙についてです。大方の予想通り、自民、公明与党が過半数を確保しました。ドンコメニュース的に注目していたのは、JR 東ローソと JTS 留意が推薦していた候補者が、どのような結果だったかについてです。JR 東ローソは、推薦リストに掲載していた38名のうち、13名が小選挙区で当選、11名が比例での復活当選、合わせて24名が当選、14名が落選となりました。当選率は 63.2%、落選率は 36.8% でした。一方 JTS 留意は、推薦リストに掲載していた4名のうち、1名が小選挙区で当選、1名が比例で復活当選、2名が落選となっていました。また、支持するとしていた4名については、同じく1名が小選挙区、1名が比例での当選、2名が落選となっていましたが、後から確認したところ、リストの記事が差し替えられており、1人だけ名前が消されていたことがわかりました。誰とは申しませんが、何か消さないといけない事情があったようです。この人を差し引いた7人のうち、当選は 42.9%、落選は 57.1% となりました。その他、注目していたのが、立憲民主党の枝野代表と枝代表代行についてです。結果的には、どちらも小選挙区で勝利していました。しかし、あまり大きな差ではなかったため、多少なりとも、JR のローソから推薦されなかったことに影響があったのではないかと思われます。むしろ、推薦していなかったトップ2が当選してしまったことで、かえって2つのローソにとっては、面白くない結果の選挙だったのではないでしょうか。